皆さんにたくさんリクエストいただいた朝の準備を撮ってみました。よかったら私と一緒に準備してみてくださいね。まずはじめに MIMC のリキッドリーファンデーションを使っていきます。こちらは下地なしで使うことを推奨されているファンデーションなので、直接お肌に塗っていきます。このお風呂上がりのようなツヤ感がお気に入りで、軽くてわざが疲れないところも嬉しいポイントです。次は目の下のクマをカバーするためにコンシーラーを使っていきます。私は着間が目立ってしまうので、イエロー味の強いコンシーラーを使っています。この間コンシーラーが急遽必要になっちゃって、急いでドラッグストアに買いに行ったんですけど、すごい使いやすくてそのまま使ってます。ちょこちょこあるニキビ跡も同じコンシーラーで隠していきます。次もまたキャンメイクのコンシーラーを使っていきます。キャンメイクハイライト&リタッチコンシーラー01番です。こちらはカバー力があまりないのでコンシーラーという感じではないんですけど、目の下の三角形部分を明るくさせるために使っています。この三角形をきれいにするとお肌がきれいに見えると言われているので、しっかりトーンアップしてあげます。次はシェーディングをしていきます。こちら韓国コスメなんですが、3色も入っているシェーディングなので、使う部分に合わせて色を選べるので便利です。顔周り、特にエラ部分を中心に大きなブラシで影を入れていきます。髪の生え際にも影を仕込んで顔に立体感を出していきます。お次は私の大好きなハイライト、マックのライトスカペードです。こちら大きめのブラシにふわっと取って T ゾーンと C ゾーンに入れていきます。私はフェイスパウダーで抑えたりするのがあまり好きじゃないので、このハイライトでよれやすい部分だけ抑える感じです。デジャビのアイブロウペンシルで眉毛を描いていきます。眉毛の生え方がすごく綺麗じゃなくて、で眉尻が変に下がっちゃってるので、もう自眉を無視して最初に輪郭から描いていっちゃいます。こんな感じで平眉っぽく輪郭を描いていきます。反対側も同じように輪郭を取って眉毛を描いていきます。次はスキンフードのアイブロウパウダーで眉毛の中を埋めていきます。もう使いすぎてボロボロ。2色のパウダーを混ぜてブラシに取って真ん中を塗っていきます。次はサナマイコハンのリキッドアイライナーのブラウンを使っていきます。これアイライナーで眉毛用ではないんですけど、アイライナーにしてはちょっと私には薄かったので、アイブロウのリキッドみたいにして使っています。さっき描いた眉毛の薄い部分、毛の足りない部分をこのリキッドで毛を足すようにして埋めていきます。
少しブラシでぼかしていきます。はい、アイメイクに入ります。3コンセプトアイズのアイシャドウです。オーバーテイクかな。右上のカラーをアイホール全体にブラシで伸ばしていきます。すごく肌なじみのいいベージュ系のカラーなので、いろんなシーンで使えると思います。同じ色を下まぶた、涙袋のところにも入れていきます。同じアイシャドウパレットの次は左側の真ん中の色を使っていきます。すごく微妙な違いなので、かなり似た色のグラデーションになっちゃってるんですけど、こういう絶妙なベージュ系の重ね合わせってすごい個人的に好きなんですよね。ポイントはブラシを使って色を入れて指でぼかすを繰り返すことです。またまた韓国コスメですね。クリオのゴールドのアイシャドウを使っていきます。このラメ感綺麗すぎ。こちらをアイホールの一番高い部分、真ん中に指で入れていきます。アイラインはケイトのジェルペンシルアイライナーを使います。これ本当に描きやすくて、特にインラインを埋めるときすっごいスルスル描けるので、ぜひ一度試してみてください。まつげの隙間を埋めるようにちょこちょことアイライナーを動かして描いていきます。私は目の横幅があまりないので、結構がっつり目尻をはみ出して描いてしまいます。反対側も同じようにまつげの隙間を埋めて目尻をはみ出して描いていきます。ピントが合ってないな。先ほど眉毛の隙間を埋めるのに使っていたリキッドアイライナーを使って二重ラインを延長して描いていきます。こうすることによって目の横幅がちょっと広く見えるんです。自然に見えるように綿棒でぼかしていきます。またまたキャンメイクの赤いジェルライナーを使っていきます。なんか今回キャンメイク多めになってしまいました。この赤を下まぶたの粘膜部分に入れていきます。この赤を使うと皮膚が薄い人感、ハーフっぽさみたいなのが出てくれる気がします。最近まつエクをちょっと休憩していて呪末なので、ビューラーでまつげを上げていきます。こちらはヒロインメイクのマスカラ下地ですね。こちらをまつげ全体に塗っていきます。少し下地を乾かしたら、次はデジャビュのロングマスカラを塗っていきます。デジャビュってめっちゃ言いにくい。デジャビュ。マスカラはブラウンが最近好きなので、これもブラウンを使っています。ちょっと分かりにくいけど茶色っぽいんです。コームを使ってまつげを溶かします。ダマを取る感じです。下まつげにも同じくマスカラを塗っていきます。ホットビューラーを使って根元からまつげを立ち上げていきます。このホットビューラーはパナソニックのまつげくるんってやつだったかな。アイメイクが終わったので、次はマックのアイシャドウソバを使っていきます。こちらを使ってノーズシャドウを入れていきます。眉毛につなげるんじゃなくて、眉毛の下から鼻の真ん中よりちょっと上くらいまで入れていきます。人中を短く見せるために鼻の下と唇の下にも入れて、唇をぷっくり見せます。チークは最近めちゃめちゃ登場回数の多いこのベージュ系のカラーです。このチークを大きめのブラシにふわっと取って血色感をプラスしていきます。
一気に色を入れると濃くなりがちなので、本当にちょっとずつちょっとずつ色を重ねていくと失敗が少ないです。リップは最近買ってお気に入りのリップジャムの11番を使っていきます。見た目は結構濃いボルドーみたいな感じなんですけど、実際使ってみるとそんなに濃すぎないので日常使いにもぴったりだと思います。何度か唇にのせて指でポンポンしてを繰り返していきます。これでメイク完了です。メイクが終わったので次はヘアに行きます。熱から守るスプレーをかけます。そしたらまずはアイロンを使って寝癖とか癖を直していきます。毛先の方だけちょっとワンカールさせて、あとはまっすぐ伸ばしていく感じです。前髪もそのままアイロンでワンカールさせて巻いていきます。ちょっとめんどくさいけど次はコテを使って顔周りを巻いていきます。顔周りは一回横に巻いてコテを縦にしながら抜いていく感じ。また顔周りの毛を今度は外巻きにしていきます。反対側も同じように数センチ取ってコテを挟んで外巻きにしてスッとコテを抜いていきます。大好きなプロダクトのワックスを手に取って髪全体になじませていきます。毛先を中心にワックスをなじませます。手に余ったワックスを前髪にちょこっとつけます。ピアスは韓国で500ウォンで買ったクリアなものを、ふわふわのカーデはディーホリック、ピックはお気に入りのポシェットタイプ。本日も見てくださりありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。